はい、どうも、秘密結社フードのソースハッチでございます。今回はですね、オパールステークスということで、土曜日の京都11です。リステッドですね、1200メートルのオープン特別の予想をしていきたいと思います。まあ、このレースも、今日は台風が近づいていて、前売り発売、夜間発売が中止ということになってます。まあ、台風の上陸する可能性が非常に低くなったということで、多分レースは行われるんでね、まあ、前売りオッズではなくネット競馬の想定人気順での、まあ、予想となりますが、だいたいこれで高配当を狙えるでしょうという感じでね、やっていきたいと思います。まあ、というわけでね、結構大ぶりな感じになったんですが、こんな予想でいきたいと思います。まずは軸馬なんですが、ネット競馬想定9番人気、まあ、8番のですね、リバティハイツ、こちらからいきたいと思います。前走ね、ハンデが1キロ減って、まあ、これは有利かなと思ってたところ、ハイペースに巻き込まれてね、まあ、着順は良くなかったです。ただし、まあ、走破タイムを考えると、そんなに悪くはないというか、このメンバーの中では十分走れる馬だなというのを見せてくれて、それでいて、ハンデ的には1キロ楽になっているというところ。まあ、こうやってね、前に行く馬がハンデ戦、1キロ減って2戦目でというのは、ラブ完封と同じパターンですし、今回は、まあ、軸でいきたいと思います。まあ、そして2番のケープコッド。ネット競馬想定3番人気。まあね、オープン勝ちもあるということで、3歳馬51キロという金量になりましたが、まあ、オープン勝ちでなくても前走の勝ちっぷりからもね、1キロ増やされても不思議はない馬です。まあ、どっちにしろ51キロ、まあ、いいハンデ、まあ、3歳馬ということを考えて、マイナスになるおかげでですね、それでも十分金量が有利、まあ、軽い金量でそれが効いてくるということを考えるとね、まあ、雨で馬場が渋れば渋るほど、まあ、ハンデが軽い馬が有利になるということを考えると、これは買っておかないといけないなというふうに思います。まあ、そして5番のアリーナ、16番人気。これもハンデが1キロ軽いんですよね。まあ、準オープン勝ったばっかの牝馬だったら52キロっていうところが、3戦連続で、まあ、2桁着順、まあ、そして勝ち上がりも2桁人気なんてことがあってね、ハンデ軽いんですけども、ただね、ハンデ軽いのも、まあ、その前の印象が悪かったのか、ただ、前走の順、その勝ち上がる前のレースも3着してるんですよね、別定戦で、定量戦でね。まあ、そう考えるとね、勝ち上がりもハンデ戦ではないですし、この金量っていうのはね、プラス要素だと思います。まあ、連続好走をしている春の様子を見れば、まあ、ここでも十分買えるかなと。ということで、超人気薄ならね、狙ってみたいと思っております。まあ、そして14番、アスタールビー。まあ、昇級初戦の重賞4着。まあ、オープン特別のここなら実力上位ってことで拾っておきましょう。まあ、そして15番、エイシンデネム。ネット競馬の想定は1番人気なんですが、休み明けも得意。金量もまあ53キロならね、牝馬ですけど、いいでしょう。まあ、そしてハンデの菊馬場ってことを考えれば、さらにプラス要素ですのでね、ここは。こんな感じで大振りで狙ってみたいと思います。まあ、9番人気軸でね、まあ、穴目5番人気とか16番人気あたりで3連複絡めば相当な大穴になると思います。まあ、ですのでね、またこれが当たったらみんなよろしくねということでね、皆さんぜひチャンネル登録よろしくお願いいたします。以上、ハッチーでした。